正岡四季の俳句その二。三0の俳句を蹴見し書き二つ赤とんぼつくばに雲もなかりけり三尺の庭に上野の枯葉かな六月を きれいな風の吹くことよ。春や昔、十五万石の城下かな。行くわれにとどまるなれに秋二つ。柿食えば鐘が鳴るなり法隆寺。へちま咲いて、 丹の詰まりし仏かな丹一と、へちまの水も間に合わずおとといのへちまの水もとらざりき生きて帰れつゆの命と言いながらのどかさや 千住曲がれば野が見える初雪や隠れおせぬ馬の踏む。絶えず人行こう夏野の,の石一つ夏痩せの骨にとどまる命かな しぐるるやこんにゃく冷えてへその上つゆばれやところどころにありの道夕立にうたるる恋の頭あかなうなばらや 何の雲なく上がる月暖かな雨が降るなり枯れむぐらある層の月を待たずに帰りけりつくつくぼうしつくつくぼうしばかりなり春風や象引いてゆく町の中 枝豆や三寸飛んで口にいる朝霧の中に九段のともしかな玉祭りふわふわと来る秋の蝶菜の花やハッと明るき町外れ 秋風や硫黄へ流るる潮の音踏み込んで帰る道なし萩の腹春の野に女見返る女かな小春日や朝間の煙揺れ上がる 何日と知らぬいびきの高さかな?」「ねはんへやみみずちぎれしくわの先」「恐ろしき女も出たる花見かな?」「大粒になって晴れけりさつき雨。め」 きんときもくまもきてのむしみずかなさみだれやきょうもうえのをみてくらすてのうちにほたるつめたきひかりかなはえにくしうつうきになればよりつかず 一人旅一人つくづくよさむかな秋風の一日何をつる人ぞ冬ごもり日記に夢を書きつける忙しく時計の動くしわすかな のどかさや障子の穴に海見えて若あゆの二手になりて登りけり行く秋をすっくと鹿の立ちにけり我が声の風になりけり がり「毎年よ彼岸の入りに寒いのは我が庭や上野の花の花吹雪」「羽黒山蛍一つの闇をかな」 我が宿は女ばかりの暑さかな。道のくへ涼みに行くや下駄はいて。夕立や殺生石のあたりより。しのぶれぞ夏痩せにけり。 我が恋は見ておれば夕立渡る湖水かな稲妻や行き地したたるつる熊盆杉の村静かなり 猿回し秋の暮れ女を見ればなお寂しむちへあげて入りひまねくや猿回し夕日り、もっと上がって消えてみよ随道に 後ろからふく風涼し一日は何をしたやら秋の暮れたからたえうれしそうなる水の音月の出やみく首立ててお田の狩り 朝顔や君いかめしき文学史巻きを割る妹と一人冬ごもり日の当たる石に触れば冷たさよ禅寺の門を 「いずれば星月よ」「鳥鳴いて赤き木の実をこぼし蹴り」「長髪の馬続き蹴り年の一」小「木枯らしや海は虚空に広がりて」 雨土を我が海顔の生まこかな初夢の重いしことをみざりけりなんとなくなら夏歌詞や古こよみ春の夜や。 寄せの崩れの人通り涼しさや石灯籠の穴も海炎天やありはい上がる人の足短夜や 眠たき雲の飛んでゆく泣きながら蟻にひかるる秋のセミ漱石が来て虚子が来て大みそか寒けれど 富士見ておるや坂の上カレーすすきここらよ昔不和の席元日の人通りとはなりにけり春風にこぼれて明かし歯磨き粉春の夜や屏風の影に ひとおけのあいながしけりはるの川はるさめのわれまぼろしに近きみぞめさませばわがすそにはるのつきでたり 夏嵐、気丈の白紙飛び尽くす夕立や並んで騒ぐ馬の尻、芯としてぼたん崩るる夜中かな。行く秋の。 金つき量を取りに来る砂のごとき雲を流れゆく朝の秋カマキリや二つ向き合う石の上ナシムクや甘きしずくの葉をたるる無意にして 生子一万八千歳さよしぐれ上野虚子のきつつあらん雪降るよ障子の穴を見てあれば行くたびも雪の深さを尋ねけり 元日や朝からものの不平なる。君を送りて思うことありかやに泣く。山の池に一人泳ぐ子肝太き。四時にカラス五時に すずめ、夏の夜は明けぬ。余命幾ばくか、あるよ、短し。き食いの俳くこのみしと、伝うべし。萩咲いて、家賃五円の家に住む。フランスの。 一輪雑誌や冬のおばら初み五,五月のうちに死ぬ日ありこのごろの朝顔愛に定まりぬ押し分けて池は怒るる萩の原 金持ちは涼しき家に住みにけり、日暮らしや雷晴れてまた夕日、系統の黒木に注ぐしぐれかな、春雨や傘さして見る絵夷しや、 き残る頂一つ国境林檎ゴを食うてぼたんの前に至難かな春風や安房へ渡りの旅役者 菜の花や小学校の昼下どのどかさやつついてみたるカニの穴富士の花名号をして雨ふらんとすバラの花のふんふんとして眠られず 系統の十四五本もありぬべし寛月や枯れ木の上の一つ星ゆく春や破やれかぶれのかえ酒芭蕉旗や 我が徘徊の奈良左飯年玉を並べておくや枕元さみだれや上野の山も見飽きたり栗飯や病人ながら退職医 そう骨をさするあさあさむよさむかな。系統のまだいとけなきのわけかな。首上げておりおり見るや庭の萩。生きた目をつつきにくるかハエの声。 この我についうちる思いありぼんやりと大きく出たり春の富士短いや幽霊消えて鳥の声極楽は赤い蜂巣に女かな 人さじのアイスクリームやよみがえる長き夜や千年の後考える凛としてボタン動かず真昼中擬音へや錦の上に今日の月 宵闇やすすきに月のいずる音アメリカの波打ちよする岩方かな。涼しさや羽ね生えそうな脇の下病感や桃食いながらすももかく 寝転んで書読む人や春の草うれしさに初夢言うてしまいけり夏草やベースボールの人と通し句をけみす ランプの下や柿二つ秋のハエ追えばまた来る叩けば死ぬハエを打ち顔焼き病む罪積ふかし 馬蕉記や我に歯もなく伝もなしふるさとやどちらを見ても山笑う人にあいて恐ろしくなりぬ秋の山正月や代々投げる屋敷町